しょうね。ねえ、はもうハイスペック飯店、これお値段はいくらい。お値段も。強い。なぜならお前も俺と同じ孤独の痛みを知るのだ。その痛みが人を強くする。だからこそそのつながりを断つことだ。俺はさらなる強さを手に入れる。
とうございました。ありがとうございました。Yeah, one set.